水平になった時にはフェースが正面を向きますよ。なるほど、優しいじゃないと思うんですね。水平と正面だから優しいんです。でも情報とか考えた時にこれちょっと言い換えますね。同じような情報です。質としたら全く変わらない情報です。バックスイングの途中でシャフトが 17.36 度の時にフェースっていうのは 25.73 度を向きます。その時にあなたの肘っていうのは 37.27 度ですよっていうのも、これ情報としては全く変わらないんです。人間がその情報を使ってパフォーマンスとして使おうと思った時には何ら変わらない情報なんです。ただ水平であるとか角度が90度とか180度っていう言葉に騙されてものすごく優しいなっていう咀嚼をしてるだけなんです。ですからこれは僕は懐疑的なので、でも情報としてはそういう情報なんです。だからこれはかなり気をつけてみない限りほぼ騙されてると思った方がいいです。で、その写真の形を言葉で説明するわけですから、これ誰も嘘だとは思わないんです。その写真が本当のことなのかどうなのか、意味があるのかどうなのかっていうことはさておき、でかい写真があってこの時のこの形がこうなってますよって言われたら、これ疑う余地がないんですね。だからみんな分かったって思うんです。でもこれ分かったことが何なのかって考えると、その写真の形が何度だってことが分かったっていうだけで、それ以外のことっていうのは全く分かってないに等しい。でも皆さん多分レッスン書を見る、レッスンを受ける、レッスンを読む、何のためにやってるかって言ったら、角度の話を知るためにやってるんじゃなくて、自分の技能を向上させるためにやってるはずなんです。でもその情報として出てきてるものを自分のプラスにするために知識としてその蓄積をするとかっていうプロセスの中で大事な判断基準というのがないんですね。その部分というのが完全にこれゴルフレッスンの世界では欠如してるんです。で、それはこれから先皆さんがこう注意して考えて、そういうものっていうのをなかなか受け取らなくなると、多分ゴルフ界っていうのも変わってくるんじゃないかなって僕なんかは思ってます。で、それをすごく長い間結構期待してるんですが、ゴルフに関してはなかなか変わらないのが現実です。で、8番目、これもう一つの大きなトリックです。時系列で説明するんです。まず大体レッスン書を読むと第1章何でしたっけ、グリップですよね。次セットアップ、次バックスイング、これ単なる時系列で起きてることを説明しましょうっていう情報なんです。グリップがゴルフの習得にとって一番大事なことでしょうか。僕そうだとは思わないんですね。ゴルフ以外の発想で考えましょう。僕ゴミ箱にゴミを放るっていう表現をものすごくよく使うんですけども、ゴミをどっかに放ろうとしています。ゴミをうまくゴミ箱に放るために一番優先順位高い、一番最初に考えること、ゴミの握り方ですよっていう話にならないですよね。でもゴルフの場合、時系列で形を説明するっていうのが当たり前のようにインフォメーションとしてそういうパターンなんだっていう捉え方にほとんどのゴルファーがなっちゃってるんです。で、そのメディア側というかゴルフレッスン書を作っている人たちも当然その枠に当てはめて説明をするのがゴルフだっていうような、もう凝り固まった、ゴルフレッスンカルチャーみたいなのが出来上がってて、その枠から外れるっていうことがほとんどないんですね。ただ残念ながらこれ、こんな情報をどれだけ集めたところで自分のためには何ですし、自分の技能を向上させていきましょうってことにはまず直結しないんです。で、最後のこれ要素な9番目っていうのは、それ以外のショット、平らなところからフルショットでまっすぐ打つこと以外っていうのは全くの別技能ですよっていう話として、またその時々の形を説明するわけです。例えば左足下がりの時は重心を左に、ウエイトを左にかけましょうと。それ左足下がりっていうのを一括りで話をするっていうこと自体がまずふざけた話なんです。いろんな左足下がりがあるわけで、左足下がり前下がりも左足下がり前上がりもいろんなコンビネーションであって、それは無数にあるわけです。でもそれを左足下がりはこうですよ、左足に乗るんですよって言われた時になるほどって思っちゃうんだけど、じゃあ実際どういう傾斜になった時に思い出して乗ってるっていうのをチェックする方法があるのかないのか、そこにないんですね。で、それを本来は何らかのシステムで人間の体っていうのはきちっと事前にやれる感じを作って、事前にこれはやれるなっていう判断をして、その感覚に任せていろんな難しいパフォーマンスっていうのをゴルフ以外のところではみんな自然にやってるんです。その能力がものすごく人間の高いところなんです。
レッスン書に書かれていることっていうのはロボットになりましょうっていう話をしてるんです。100項目150項目、多分レッスン書を読むと出てるんですけども、それをきちっとやった時に何ができるかって言ったら、平らなところでフルショットでまっすぐ打つこと一つです。でもゴルフ場に行くとほとんどそうじゃないショットに自分が対峙するわけです。ゴルフ場が自分に要求していること、ゴルフのゲームが自分に要求していることっていうのは、平らなところでフルショットでまっすぐじゃないですよね。それ以外のところにどう適応しようか、それ以外のところで自分をどう創造性を発揮して、その表現力を使ってその場でやりたいことをやっていくかっていうのが本来のゴルフなんですね。でそこへ行き着くことができないような情報がレッスン書に書かれているのは普通なんです。で僕は科学者なので、科学としてゴルフを見たときにどういうふうにそれを見ていくかというと、まず最初に考えるのは、今言ったみたいにゴルフの本質を考えます。ルールに司られてて、ゴルファーがゴルフ場でやってスコアをまとめようじゃないで、道具も14本あるものをうまく使って組み合わせて、自分がそのいろんな状況に対して適応できるようなものを作っていきましょう。それが大枠なんです。でその枠の中に、これ誰も言わないですけど、人間が地球上でやるんだよね、これ大きな要素なんです。今日僕が話をしているパフォーマンスのことっていうのは、これ地球上でないと嘘なんですね。月に行ってゴルフをやりましょうって言ったら、アポロの、何号だか忘れちゃいましたけど、アポロの人が、月に着陸してゴルフのスイングをして大だくりをしましたけども、あれ多分その重力の関係で地球上と同じようなスイングをしたら、自分が浮き上がっちゃうので、クラブが下がっちゃってダフるってことがこれ必ず起きるんです。ですから僕が言ってるのは限定要素として、地球上でゴルフをやるんだよっていう前提の枠の中でしか本当じゃないです。でもそういう枠っていうのは必ず必要なんですね、ものを考えるっていうのは。ですからゲームの本質の枠が一番大きいところにあるんです。でその中に地球上でやるよっていうのがあるんです。でその次が人間の機能を効率よく使いたいよね。そりゃそうです。ロボットのようになりましょうって言っても、人間は本来ロボットのように動くものじゃないんです。人間は人間なりに、人間がうまくやる方法というのを持っているんですね。でそれをどうやって使っていこうというのは、これ当然考えます。でそれをゲームとして人間の機能っていうのをうまく使うために、どうやってそれを組み合わせていくんだろう、どうやって使っていくんだろうというのをもう一つ考えていきます。でそれをもうちょっと深く掘り下げると、これ今一番、これ集合みたいなものですね。算数、数学のゲームの本質っていうのが一番大きいところになります。でその下に入るのが物理的な原理原則っていうのは、地球上で何かをやる限り、これニュートンの運動の法則みたいなのもあって、これゴルフが特別だって言われてても、ここまで特別じゃなくて、これを関係なくやっていいよっていうような話じゃないです。地球上で何かをやる限り、これ物理的な反応っていうのは起きちゃうわけで、これを度外視してゴルフスイングでは語ることができないんです。ですからこれは必ず考慮します。でその次に考えるのが、その枠の中で人間がやるわけですから、人間の機能っていうのを考えていくんですが、この人間の機能っていうのはいくつかの分野に分かれます。一つは脳の機能です。これもゴルフのレッスン書にほとんど書かれてないです。人間がやってる行動の一つ一つっていうのはほとんど脳が司っています。にもかかわらず脳の機能っていうのを考えないでゴルフレッスンっていうのは進むんです。で当然これ考えないといけないですね。で次の要素が、これ MS というのは筋肉と骨格ですね、マスキュロスケルトの機能というのも考えます。というのはそこが力を作り出すんです。でその機能がどうであるかっていうのを考えない限り、ゴルフスイングがどうだこうだってその外から見た形を話をしても、これは進まないんです。でもう一つの要素っていうのは神経伝達系ですね。これは脳から神経を伝わって筋肉に信号が行くんです。電気が行くんです。そうすると筋肉が収縮して動きを作るんです。これは人間の機能なので、システムがそうなので、これを度外視して考えることはできません。で最後に、これゴルフはメンタルゲームですから、当然メンタル的な影響というのがパフォーマンスにいろんな影響を出すわけで、それを考慮しないでゴルフを語ってもしょうがないです。でいくつものが要素がある中で、どこを見ていくかといったらここです。最大公約数を見るんです。脳はこうだよって脳の専門家が勝手なことだけ言っててもしょうがないんです。筋肉はこうだよ、神経系がこうだよ、